大人になったという諦め。最近怒らなくなった。期待しなくなったし、言い返さなくなった。でもそれは大人になったからじゃない。何度も傷ついたし、何度も飲み込んできたけど、そうするしかなかっただけ。我慢は優しさに見える。だけど我慢ばかり続くと、心は静かにすり減っていく。あなたが疲れているのは傷つき慣れたからじゃない。抱えきれないほどの傷を隠し持っているから。もういいよ。その傷、ここに置いていきませんか？@心の余白。